皆さん、おはようございます。今日は第24課の文節愛読します。この文節のテーマは、僕のおばあちゃん。僕のおばあちゃんは77歳で元気です。一人で住んでいます。天気がいいとき、おばあちゃんは病院へ友達に会いに行きます。病院に友達がたくさんいますから、天気が悪いとき、足の調子が良くないですから、出かけません。おばあちゃんが僕の家へ来た時、僕は、学校で習った歌を歌ってあげます。おばあちゃんは僕に古い日本のお話をしてくれます。そしてパンやお菓子を作ってくれます。おばあちゃんが家へ来ると、うちの中がとても賑やかになります。ありがとうございます。